その時スーッと霧が晴れかかりました。どこかへ行く街道らしく、小さな電灯の一列についた通りがありました。それはしばらく線路に沿って進んでいました。そして2人がその証の前を通って行く時は、その小さな豆色の火はちょうど挨拶でもするようにポカッと消え、2人が過ぎていく時またつくのでした。振り返ってみると、さっきの十字架はすっかり小さくなってしまい、本当にもうそのまま胸にも吊るされそうになり、さっきの女の子や青年たちがその前の白い渚にまだひざまずいているのか、それともどこか方角もわからないその天井へ行ったのか、ぼんやりして見分けられませんでした。ジョバンニはあーっと深く息しました。カンパネルラ、また僕たち二人きりになったね。どこまでもどこまでも一緒に行こう。僕はもうあのサソリのように、本当にみんなの幸いのためならば、僕の体なんか100遍焼いても構わない。僕だってそうだ。カンパネルラの目にはきれいな涙が浮かんでいました。けれども本当の幸いは一体何だろう。ジョバンニが言いました。僕、わからない。カンパネルラがぼんやり言いました。僕たちしっかりやろうね。ジョバンニが胸いっぱい新しい力が湧くようにふーっと息をしながら言いました。あそこ石炭袋だよ。空の穴だよ。カンパネルラが少しそっちを避けるようにしながら天の川のひととこを指さしました。ジョバンニはそっちを見てまるでギクッとしてしまいました。天の川のひととこに大きな真っ暗な穴がドーンと開いているのです。その底がどれほど深いか、その奥に何があるか、いくら目をこすって覗いても何にも見えず、ただ目がしんしんと痛むのでした。ジョバンニが言いました。僕、もうあんな大きな闇の中だって怖くない。きっとみんなの本当の幸いを探しに行く。どこまでもどこまでも僕たち一緒に進んでいこう。ああ、きっと行くよ。あそこの野原はなんて綺麗なんだろう。みんな集まってるね。あそこが本当の天井なんだ。あそこにいるの僕のおっかさんだよ。カンパネルラはにわかに窓の遠くに見えるきれいな野原を指さして叫びました。ジョバンニもそっちを見ましたけれども、そこはぼんやり煙っているばかり。どうしてもカンパネルラが言ったようには思われませんでした。何とも言えず寂しい気がしてぼんやりそっちを見ていましたが、向こうの川岸に2本の電信柱がちょうど両方から腕を組んだように赤い腕木を連ねて立っていました。カンパネルラ、僕たち一緒に行こうね。ジョバンニがこう言いながら振り返ってみましたが、その今までカンパネルラの座っていた席にもうカンパネルラの形は見えず、ただ黒いビロードばかりが光っていました。ジョバンニはまるで鉄砲玉のように立ち上がりました。そして誰にも聞こえないように窓の外へ体を乗り出して力いっぱい激しく胸を打って叫び、それからもう喉いっぱい泣き出しました。もうそこらがいっぺんに真っ暗になったように思いました。